シロサイ。サイの種類の中で最も大きな種類です。黒サイと異なり茎が平らなのが特徴で、木の枝などを食べるより地面に近い草を食べるのに適しています。耳はラッパ型で遠くの音まで聞き取ることができ、目は小さく視力はよくありません。角はケラチンと呼ばれる毛や蹄の元になる束からできています。はいはい、入れちゃってください。はい、入れちゃう。終わる時だけど僕も すごい、はい、腕をグッと伸ばして、はい、角やお肌ですね、どうぞ触ってください。すごい。すごいね。偉い。ありがとうございます。まつげが可愛い。すごい長いの。砂ぼこりから目を守るために。ああ、なるほど。リンさんとかもそうですね。やっぱり乾燥しているところに住んでいるので、目を守るためにまつげが長くなっています。